まずはこの男でしょう。1月30日プレイブレイコンディニアムシフト2ー2大会ベスト8第1戦レインロンボーロード全力セルビーバーサスタワーエクザクビー成功戦なんでも大勝連なんやろ、ギルティギアでやれって言ったら怒られるのか。これ少年ライチが久々にまたアチョウにやってきてくれました。しかし前回の CD と違うのはライチが圧倒的強気な。今回少年の手にかかればライチはおっと怖いカウンターからの一戦上画面端三振大車輪ゲダンゲダンガロゲダンガロ何でも耐える。そして着地にコービーコートいけず中間距離の制圧が厳しい。どうやって寄っていくかライチ、いやカルレそう落とす。さすがに聞こえない。どうする NG ここで中断。どっかで絶対崩れるやろこれ。まず一本選手は少年第2ラウンド見てね。地味にプライバーが削れていく。もうジャッピーここは失敗巻き込んだ。あでも勝ちくらいヒットバックをもらって破ってます。掴めない。バリアバースト1回使った状況のアネボー跳ね返していきたい。三振ガード動かない。ゴーを置く少年まだ攻める CB 手段そして 2A をこすしてよ。ゴーあれ使ったけど使わない攻める裏巻き込んだがこれが安い。ああそしてアールからの中断素直に中断何の動画や。大将戦デズバーサスへコガダン中断パスで食らう。まずはコガダが押していく展開。処理が通っておいしい。これはジャギア抜ける。しかしレズリッシュは無理をしている感じ。食い投げ取ったのはコガダ。そしてこのためにスタートする。ここから裏表は見えない。まず一本です。パーフェクトコガダン第2ラウンド。まずは何も起こらないこの展開。ゲズが触りに行く。直側からジャンプ食らって逃げてアウト。波からでも5円挟んでいる。プラスで高くない。連着して投げが通る。ここで溜まった新勝利手段取った少年6進さあ来たこの歌うるせえなこの歌。さあ来ました。正義の味方バグ殿見えない見えない全く見えません。早く爆発しろよお前。一気にフルバン始まった。回った許して。ああジャンプ移行が早すぎた。
便利と止まらぬジャンプ以降カッコ1フレーム、これでいいJJ。てつくれよ、ほんまジャンプ以降1とかおかしい。投げが通る、バース読みだったがこれは何もしない。ロクシー2回ゴン、体力リーダーコガだ。手段ウィリッパー、そしてまた投げが通ってシールは3枚、いや4枚目狙ったがここはバースト。裏表、裏のカードゲラン、シールが止まった、そしてゲラン、バーストガード、でも逃げジャンプに6周合わせる、トガダ追撃の投げ、バースト1回目 R したところを確定フェーズも出まる、ドリューカウンター、ロンディコン、しかしバースト、おー燃えたー、移動シーンサビガル落として、なーやると思った、どう見ても確定です、本当にありがとうございました、やると思ったよ、なんやろ。さーて、対象戦じゃない決定戦、レインボーロード全中再び VS 爽やか3組決定戦、デズガーズの少年、この6シーンでプライバーを地味に削りに行くのが少年嫌らしい、中断通した、そしてこの火力である、2600大勝利、ゲラン、ゲラン耐えた耐えた、レズ耐えた、しかし即バースのダメ出し、おーっとスパリングシール4つ、でも防衛カウンターからの1球トゲ、お互いバースト使い切り中断、そしてこのフルコンである。そして大車にクライパー、あー6周の2発目巻き込まれた、まず一本選手少年、さあシンガード、おー上、おっと、さすがに届かない、しかし巻き込んでこのダメージ、やりすぎだろお前、さらに巻き込んで、レンズここはしのいだ、でも固めがきつい、バースト読んで、これはさすがに決まる、決まっている、バースト読んでここまで、あの 2A5B せこくね、ベスト8第2戦、完全なる破壊 VS 地震雷超人、先方エキちゃん VS 超初手 5B 超のワンコン、おっと誠実な失敗、駒見せつけ込みたいが、ガードが精一杯、ロケ取った、バリアがビリ残り、いや、近くなった、レンジャーバーストも使っている、レンジャーこれは死んだ、バリアブレイク、ダメージは加速する、まず一本選手は超、前回のリュウからとりあえず最強キャラの最強キャラっぽいライチに乗り換えた超大成功、あら紫だけ通っちゃう、
エキちゃん安定圏に逃げない。ここで下がれ。しかし楽園までがちょっと遠い。ガゲ抜ける。まさかのキーパースマベン攻める。エキちゃん耐える。ゲダウン。バースト通ったけど巻き込んだ。エキちゃん忍べ。エキちゃんが忍べ。いいぞバリア。あらやっとついた。この試合初ラッピー中断だろ。でも中断ラッピーさえついたらこっちのもの。かわいいライスさん、かわいいライスさん、僕のかわいいライスさんをいろいろできます。裏いやー僕のかわいいライスさんをいろいろしてしまいました。これでいけいけ。表裏中だけな何でもある。ガクラまである。大座なんかを開幕で投げたらダメ足しかり 50% 止まらない。エイちゃんしのぎたい。いっつーカロのコンボスイーディッパ欲しい。フードゲーファースト4でフリー小屋からスイーディ三振ある。攻めるフリー安全圏まで離れる。楽園ゲージ残り7割。なんとかして出ていきたいところ。いいぞこれは当たる。ジャンプ残った。おおでも真っ逆からのつばめ返し。簡単に上がってきたバングを捨てて狭間にキャラ替えをした謎のキャラ替えをした暇人ですが、まあ、このキャラ替えは成功だったんではないかと。大将戦辻川 VS 暇人。まさかのキャラ替えをしたこの暇人、まあ、西日本の界隈では狭間のオピニオンリーダーです。中華教員まずは辻川が寄っていく学校だな。ガスト距離が合わない。押さえ止め。スタミナ通ってもちろん挑発パン。いやスタートボタン作ってよかった。伝説の8挑発はあっと勝利は出ない。フライは削って、うわあっとちょっと横だったか。できたジャンプシー連戦補正を切って、ここはゲージを回収。あーしかし噛み合わない。ドキャットオール捕まえてジャイオクホテンジンジャコ西ジャイオク。そしてこいつのゲージ回収 50% 終わります。おーキーパーストパースト回収。あーでもジャンプシーン。まず一本選手は辻川。大事なんだクーラゲーごまかしの空中バックダッシュに対してきっちりクーラゲー伝説の8勝8でここも失敗。カウンターから熱戦押すが投げが抜ける。いい怖いところ投げが飛んでいいヒット確認。ジャフィーカウンターからフワコンゲージを回収。本線からペクリア
サカビースト見てから生放送配信。あー、うらっいいえ、カウンターダッシュアンバック。そして低めに当ててこのコントでやる。さあ、ここだ。プロモノスでも削れず耐えて6へ。しかし、エゴが連覇にジャグビーからアワーコン。このコントがバカにできない。3600。バスト、スパッティング、エクサー逆。しかし当たらないウロボロス、でも中断。これで 1-1。 ウロボロスカウンター、ワンヒット。いいえ、ガサ以上は突っ込め。しかしガスト、カウンター、もちろんこのコンボ。さて、どうする。冷戦、冷戦、 DC カウンター、これはでかい。あーっと、距離が悪い。スニーカー最大のチャンスを逃した。学校冷戦バースト届かない。投げが通る。ジャコー、そしてウロボロスがさらに全国放電。このダメージである。投げから5100。勝ったのは岸田選手。そして準決勝第3戦、相手は選んだ方が良い VS ミクシー合戦。ミクシー合戦の方がガチチームですが、相手は選んだ方がいいわ。正直運が良かったと自分でも言っている。なんといっても上がってきたのはフェイトで、過去攻撃発射含む。先鋒戦はマサヤン VS マメバンクラグナ。いやー、ラグナにぐちゃぐちゃにされているマサヤンがかわいい。しかしちゃんとコンボをして、俺ガードポイントでその昇竜呼んだつもり。メリアレージ、おっと、中央部の滑り失敗。ガードレートアーレスですよね。まず一本でジャンマメ。投げが通る。第一回からのベリアレー、そしてツーベリー、リバイラで戻す。そしてお正義のガードレートアーレス、モロに直撃、バーストスライド。まあ、ここでマミをバースト。さすが2回目のバースト。5円、これはうまい。サーベージからさらにベリアル、リバイダー。そして暴れたところゴミが刺される。さすがにまだ経験値が足りなかった。まずはマメ、そこは何とかするだろう。大将戦、アグロバーサスコージ。今まで全ての試合を2段目で片付けてきたクロアーチャンライジ、意外とできる。まあ、それは今までのフェイトでも実証済みであります。しかし今回ばっかり相手が強いか。投げキャラ使いコージ、ロビーカウダー、これ一通ウェボン基本コン。ここで国士中段ガード、中段を3回ガード。おお、頭無敵のジャンプ GC に対してジャンプが間に合う。紫は抜ける。おっと、ここでコージの得意技、 6A からの1回転スパメン。フェータル、おっと、どっちがフェータルやった今。青で掴んでバースト強要。ここでアジャもバースト。サプテン刺さった。青で繋いで回って
どうするよ。あー体育ずらし。さあザコージ、第1ラウンドは体育ずらしでコージが1本。確かにアーチャーの体育精度は高い。ガジェット上でパー。ここでゴミシのワンコー、しかし指一通したか届かない。やってしまった。磁力を使って差し合いを制する。受け身合わせていこう。そしてここからまたゴミ指導だったら勝利が合わない。一休み、スパークボルト、ビーダマーガード。しかし磁力のついた立ち回り、久しいカウンター、何も起こらず。あーちゃん側が対応しながら立ち回ってる感があるが、なかなかチャンスが来ない。ロペ無理やりいった。ワンコン、そして大車輪はしない。回って、あー巻き込まれた。なぜ巻き込まれたし。さて俺たちはなんでここに残ったのかわからないらしい。ベスト8代表戦、俺たち間違いなくキャラ逆だろう。バーサス後発の年寄りで成功 BAB バーサスで、まさかの武装。BAB が地味に固めてるところだったが、デンが逆に抜ける。ヒット確認できない。これがお年寄りで回した。しかし相打ち届かない。さあね、なんか犬は噛みつき、猫が引っかかる的な、そんな雰囲気になってまいりました。 BAB バイデル投げ、そしてここにはコッコーにならない年寄りが大好き。 BAB で、ここでワンコン、そうそう強靭。しかしこれは全然安い。次から補正は切らない。これは行くのか。いや残るやろ、確かに残るのは判断。さあそう成功、投げは通らない。まさかの、まさかの、あー BAB ワールド失敗。最後は冷静にゴミ、まず一本で挑戦。冷静にゴミというより B ボタン押してました的な気がする。おっと毒がつかない、熱いだ。コンボでつかなくても生でつけるから嫌的な毒。謎。さて大福空間まで決めて、ここから3次 BAB バースト成功。さあどうする、体力がない。手段通して BAB は補正を切る。どうするよ。あーでも折り返し、まずはデン、はたくことができるか。大将戦、ケツアブエティ辻 VS 周囲来い。おっと守備よくジャグリー、しかし野生からウロボウロボ、あーこれ対抗せよ。
ベリアル青いけど中央ツーベリーバナを投げて受ける届かねえ。おーなんだそれ、お互い怪しいぞ。危ない。ベト最悪やっちゃった。ペータルからのコンボはこれは回避。彼に間に合った。さてバーストを使ってしまった注意、この体力差を使えてるか。 6A ここは普通に決めれる。まず一方選手は辻、あー 6A の精度が高い。ベリアル、そしてツーベリー、青いけどバロー注意我慢、逃げて、いや、やっとやっと俺のターンが来た。逆に出る、これは補正切りに行ったけど届かない。オースリーワンコン、ここへ、おーよく落とした。でもフルコン失敗、バンド使え。裏からジャイオベ決めよう、ホテージ、そしてまたゲージ回復。あー投げ取っちゃった。チュラン、カウンターで入って、でもコンボには至らず。体力リーダー今田注意、どうする、どうするか、投げ続けている。そして注意逃げる、ジャンプミーバレー遠すぎる。これで 1-1、 ジャイタナウト、スジーヤバート2本残り、もう中段が素で通った。スジーバイジェル注意をしのげ、いやーここでフワコン2シーティメ6連投下、しかしまず1回バスト追いかける、回り込んでアールバナをステッド、しかしこれで体力いいな、次だったが R は使いません。ミルジレッカだ。さて注意の巡回ボード始まった、始まったけど、あーウロボロスまで、いやー1月30日 BBCS ツオーズ準決勝第1試合、爽やか3組 VS 地震雷超島人瀬戸戦、小型 VS 超、まずは開幕ぬるく固めていた小型に対して直段からの 2A 割り、ワーコン下段、おっとフォームミス、投げ抜ける、ブラボでこれはガード、おーっとラッシュに EB が勝利にバグる、補正を切ってこの中間距離投げたのは小型、独身に補正切りに行くがここは捕まらない、中段ガード、いつ当たらず巻き込んで、しかし DD に対してジャンピーリート、これは近い、ロッシーカウンターからの 4D コン、さすがにバスト
R ゲダン GC6 シリー、そして AOT コン6シリーまで。まず一本選手はここだ。さて第1ラウンド投げは通る、しかし意外と何もできない。立ち回りジャンプ C の制圧力が高い。空対空からジャンプ B カウンター、しかし1つ届かず、ロケットをした。でここがコンボいけない、中断。いやーこういうところの力強さ、やはり男女プレイヤー違う。体力ドット注意層バリア、これは潜った。ロクシー DD はしかし高すぎた。トショそう、冷静、逆に回る。ショーが対応。ここから押す、ゲダン。しかし、ここは、初暴れ。すげえ暴れだ。いじいじ。怖え。犬が噛みつか猫が引っかけ、昇竜には昇竜手段でも繋がらない。投げ抜ける 6C以下のためだったら今度は暴れていった。 6C 締め最初に手段通る。シドリー、ラビット。なんとか、サイドの起きる赤い、しかし、だけが取れ。バースト失敗。だけがこれ。ここから。4D だったか、すまべ。国士、中段だろ、中段。そして、ゴミ 6A まで。まず前方戦取っていったのは超ライチ。準決勝対象戦少年バーザス決まる。中段そしてきっちりフルボン中で落として、もう一回ループを増やす。しかしここはレッパーしのいだっか。投げ暴れ面白い、これは面白いぞ。しかし意味が出ない。ジャンプシーカウンターからのコンボ、しかしウロボロスからワーキットゲージを回収。ワーキット欲しい状況だな。少年ボーナスコーン R を使って中断、厚かましい中断。まず一本選手は少年。ファサイあれダメ、レッセン意外と劣勢が見えない。暴れつぶしだったら何も起こらない。ガショー、そしてガショーカウンターからこのコント、ノクシーボールって、お釣りがでかいぞ。おっとここもいいっす。ガーキャン、ここはガーキャンで一旦しても暇に、どうする。攻めのミストが来い。投げ抜ける
どうだ、お前の目を閉じたし、安心感だ。ロケーレスブスコーボリタイでバースト失敗、そしてここまで少年ワット、お願いします。準決勝第1戦、決勝決定戦、少年バーザー超バーザー少年のワンコーショットバースト、中盤、あーとでも6シーンが届かれ、お互い棒がない状況、うわー、うめぇ、しかし、すごいね。DA5B から行って、連携に持っていくが、集団ガード、でもあの集団ガードしたところで何も、状況が好転しない、すばめ。ツバメ、猫は噛みついて腕、うますぎやろ、中段ガロダッシュ、ツバメ勝負諦めない、しかしジャンプシーン、まず一本選手の勝負、ゴシリ大でツバメ、すばめ、いやー、犬は噛みつきで声引っ掛け、昇竜の押し、またツバメ、そしてツバメを誘ったらこれだよ、一通のガードポイントを使って棒ガード、そして一通下段コーン、だがフルポイントなんで手段通った、あーでもなかなか巻き込めない、ライスちっけよおめえ、ここも1通上コン、さらに回り込んであと6シーン届かない、でもフォローは万全、そうどうするか、手段バスを使っていく、バランス、あーもう何が起こってるのか、紫、これは残るが、ツバメ、おお頑張った、最後は巻き込んで11、キーパーソン、いつ地味にリレーをかけて距離を合わせる、シュンで落として青いけど続けな、さらにたくっていく、うわー通しちゃった、ツバメ、そしてツバメ4だが、お釣りが安すぎる、厳しい手段など、蝶が対応して粘っている、ジャンプミーからワンワン、これで逆転、さあこれは来たか、シャリン投げが通る、残っている、ボンドミス、そして勝利、おおバリア失敗、しかし派手すぎる、ボーが売れた、最後はチューンでフィニッシュ、勝ったのは少年、一芸に秀でた腰寄りチーム、準決勝第2試合、ミクシー合戦バース小発落とし寄りで、前頭でマメラグラ対するは前頭バグ、まあこのラグラ相当に完成度が高い、それに対してデンがどこまで殴り合いに持っていけるか、始まり
ネガティブが出てしまう。そしてハーレス、これは減る。いやースーベリー、ハーレス5点です。そしてゴビが取る。これはマダオある。マダオ2回目、あっと出しか出ない。そして最後は出し投げ。まず一本選手はマメラグナ、ジャプシリ中段、ブレイブルーの上等戦術、滑りピンチにしている。マダオからの下段、おっとここでソフトバースト。ハーレスガード、アールして、でもまたハーレス、ハーレスは2度打つ。キーパーおっと防衛体育、そして僕らピーピーつなぐ。ベリアル、そして防衛ゴーディ、防衛ゴーディ、いやー完成度が高い。工事というか大挑戦、工事 VS 注意テイガー狭間。普通に考えたら狭間が一生巡回して終わる組み合わせですが、あー磁力、いやネガティブが出る寸前でよかったよかった。そんなレベル多少ゴリ威力、この6秒間のアドバンテージどういかす。ガショおっとコマミス、ジャンプが出なかった。しかし体力リードはこの時点でコージ影響の立ち回り、威力がついて押す、中段通っちゃった。さあどうする、ここ寄せて送らせろ、1回転。まず一発でしょ、コージー更新しろ、磁力が強い。しかし注意、追い払ったワンコンボ、防衛連打、磁力ここはマリアバスト直までしのぐ。体力リーダーコージ、注意どうやって攻めるか、攻めたくないでござる。スパークボルト、じゃあ高天神、これだこれだこれだ。シャコ登場2回目、そして2回飛ばしてローマン君、このゲージ回収である。あーやると思った、こすってました、西回って追撃、計算通り、計算通りらしい。あーどうするよ、注意ですよね。最後はスパークボト、勝ったのはミクシーアセン。